行っちゃった行っちゃったせーの、こんにちは、チャピさんです。イエーイ。立ち上手、立ち上手ですね。この子もうインフル並みに高熱やから暑いわ今日はですね、引き続きお姉ちゃんのお家からの動画になるんですけれども、バカーン、マルンヌ、マルンヌ、マルンヌでございます。福井県産のアースマルンヌ。ただいま朝の10時20分でございます。こ前もらったメロンマジ飲み物レベルで美味しかったのよ。あんた昔からそのヘタもカブトムシぐらい食べるんや。まだあるで言うとね飲み物や、これは飲み物や。ない、感想がそれしかない。で、今回またメロンがあるということで、これは美味しいから取らなあかんということで、急遽カメラを回し出しましたが、メロンを初めて切ります。ほんわっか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 ほん、いってみよう、やってみよう、やってみよう、柔らけ、あ、危ない、柔らかい、危ない、全然、Oh my god、蜜蜜蜜です、蜜です、ダメです、3密ダメです、3密ダメです、離れてください、離れてくださいカメラに映ってない人が一番盛り上がってる。蜜です、かわいい、これが、うん、蜜です、蜜だね。スーパーの匂いがする。え、ダメじゃん、あのフルーツ売り場の匂いがする。トビちゃんも食べたいね、食べたいよね、これ。生まれ変わったら食べな。メロンってカリウム豊富やからむくみ取りにいいんですよ。私がおすすめするむくみ取りカリウム食材はバナナとかデーツとかキュウリ。メロンにはカリウム豊富らしいで。やば、え、もったいな、なんか。じゃあ食べとき。違う、うわ、贅沢な女よ。見てみーや、このまま行きたいわ。え、そんな贅沢な嵐？ Oh my god。 ガー、行っちゃって、行っちゃって、行っちゃって、贅沢な女よポンピカビンタンビンバンポンピンポーン、ジャストフィットいや、おわ、もっと可愛いなったやろいく、スプーンで切れてまうで。こんな贅沢食いをしてもいいのだろうか。いきます、もうない、もうない、飲み物や、もうないわ、いた、ギャーン。これはお姉ちゃんの旦那さんの似顔絵、お姉ちゃんが描きました。毎年誕生日にその1年で一番良かった笑顔の似顔絵を描いて T シャツにしてあげるらしい。素敵やー、素敵やけど苦戦強すぎやん。ほとんど水分やん。これ半玉いったら糖質どんぐらいなんやろな。どうだろうね、加糖すごいやんな、これ。だけどブドウ糖やからエネルギーになるから、糖として吸収されない。ありがとう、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 なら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 お前、もうもう、ちょっと好きよ、後で絶対。このフルーツって、まあ、ヘルシーじゃないですか。でもフルーツって果糖って言って、まあ、甘いって思うもん全部炭水化物なんですよね。言うたらご飯もそうやけど、これも食べ過ぎたら果糖って言われる果実の皮の糖、摂取多すぎると脂肪になりやすいらしい。こんな食べてるけど、朝とかに食べるとこうカリウム摂取とかエネルギー摂取っていう意味では朝に食べるといいけど、夜とか夜ご飯終わりに食べるとダイエット向きではないらしい、誰かが言ってた。これほんまにいけちゃう、ワンホールいっちゃう。多分この動画が上がってる頃には1個前のモノマネメイクが上がってると思うんですけど、あの動画編集めちゃめちゃ大変やったんですよね。よう喋るし癖強くて、うん、いいともいいともかな。あ、でちょっと、うん、下まぐろもグリって
なんで下もぐらもグイーン何なのそれっていう感じで、あーちゃん的に一番癖強いエピソードなんやと思う。うん、生涯でありすぎて私がダンスサークルに入ってた時にいろんなジャンルの発表会があって、それ見に来てくれた帰りにママとチャッピーが全部のジャンルのダンスを全部踊ってくれた時かな、うん、ロックやわかったやんな三点倒立してたかな、ね、ブレイクダンスし出すんだよママが。あかん、何歳なの、あかん、あかん、もうすごいねんけど、どないしよう、どないしよう、あれやばいな。あーちゃんの現役の時代もママ真似してたし、ラッピーの現役の時代も全部真似してた。オーディション出るから出させてくれ言うとったもんな。結局一番癖強いママ。お前もうこんな行っちゃった。贅沢、贅沢巡り。円の中にこんだけ入ってんのか。でもちっちゃい頃スイカ半玉言ってたやんな。こんなアメリカのスイカこんな大半玉言ってたから、ほんまに胃袋無限大。うん、ちょっと今3日目、実家じゃないところに暮らして3日目なんですけど、そういう時の運動とか食事管理とかどうしてますかっていうねコメントをたまにいただくんですけれども、朝ごはんは結構それぞれでっていう感じやから、いつものプロテイン持ってきてプロテインスムージーを作っておりまして、お昼夜はもうみんなと一緒に食べるので特に何も考えずに結構食べてるんですけど、運動とかなんか自分で調節したい分は全部朝に持ってきてます。今日は6時半ぐらいからお散歩30分ぐらいして、お家帰ってきてヨガして、その後プロテイン飲んで今これ、あ、アップルパイも食べたわ。昨日アップルパイ作ったんでアップルパイ食べて、でもこれからはもう帰るだけやけど、和食をみんなでチョイスしてもらうような感じにはなってから、出先の時は特にストレスためずに食べることが多いです。あ、それはごめん。ほんまに。ほんまに。それはごめん。昨日は朝トレーニングした。お尻トレーニングちょっとだけして、なんか地味トレみたいなのをしました。お尻の筋トレは結構どこでもチューブとか使ったらできるくて、地味トレがめっちゃ効くけど、大きい筋肉やからエネルギー消費が多いっていうので、結構外でやるんではお尻の地味トレおすすめ。明日からはもういつもの生活に戻ります。これなんかもう川まで行ってる気する。これもう川なんかな、甘くないの。ママに怒られるやつや。ダムダムシみたいにも食べさせたことないみたいに。あかん、めちゃめちゃ綺麗に食べれてる。これはもうカブトムシやな。うん、多分15分もかかってへんやんな。早すぎー、パパやだよ。いやー、かわいいじゃん。どこがお顔なんだかな、ねーという感じで、お次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。